ギミックを揃え、生えてきたマシンの不都合を、すりつぶし、今回は、テスト走行を、行います。とある有名ミニ四駆レーサーは語ります。ベースとなるマシンのレベルを、上げてコースに挑みその後で、コースへの微調整を、する、と。ミニ四駆において、まず、完走するマシン、を、作ることが大事であるという一つの、意見です。見たいものを作る企画においても、大いにこの意見には賛同します。基礎戦闘力の高いマシンを、作ることは、ある種の夢であり全レーサーの、目指す境地の一つと言っていいでしょう。そのために必要なことは何か？マシンを走らせることだと考えます。まず走らせて問題点を、改善し、また走らせる。自分のマシンを走らせることなしに、そこには決してたどり着かないのです。ギミックを通し、コースを走り切るマシンに必要な要素を、学習しそれをまたマシンへ反映する。ギミックをテーマにする VZ 改造計画シリーズはそのための、計画なのです。それでは、今回の VZ 改造計画を、お楽しみください。こんにちは。見たいもの作る企画、主任の僕です。こんにちは。通りすがりの助手 F1 です。超図解、VZ で、ギミック、第8回目ですよっと。前回は、試行錯誤の末にギミックを、作って、一つで良かったグレードアップパーツを、うっかり2つ買ってそれをごまかす、って、回でしたか？言い方。ギミックは一応いい感じに仕上がったんだよ。とりあえずテスト走行してみて、結果が良ければロードスピリットの基本の形が完成するってわけなんだよ。その割に、最後強力なモーター乗っけてぶっ飛ばしてましたよね。まあね。あれもテスト走行のうちですか？まあ半分ね。へえ。ギロチンダンパーがシャーシに固定できていなかったんだから、ぶっ飛んでも大丈夫くらいのテストじゃないとね。スピードが上がれば新しい問題も出てくるもんだろ。まあ、そうですね。ということでだ。ちゃんとしたテスト走行からやっていこうよ。やっぱり確信犯でマシンを飛ばしてたんですね。あ。それじゃあ前回改良したギロチンダンパーの A 案と B 案でテスト走行をやってみよう。マシン諸言はこれね。まず A 案。あれ？それじゃあ次に B 案を見てみよう。あれ？同じ構造のギロチンダンパーでも、コースの完走率がこんなに、違いますか？まあ原因は見てもらった方が早いよね。はい、ジャンプシーン。走行当初は A 案と B 案のマス段の装備位置による空中姿勢の差が原因だと思ってたんだよ。ふむふむ。それっぽい推論ですね。でも、なんでこんなに差が出るんでしょうね。まったくね。実際に走らせてみて、さらにそれを動画編集してて、やっと気がつけたんだよ。この時点では A 案も B 案も、姿勢は同じに見えますね。そうなんだよ。それでここから A 案と B 案の差が出る。あ、もしかして着地時の精神性の差が出てるんですか？そうなんだよ。走らせてみないとわからないってことの典型例だね。落下テストだけじゃわかんねえんだよこれ。ミニ四駆は奥が深いですね。まったくだわ。ということでサイドギミックのギロチンダンパーには B 案を採用するってことでどうかな。意義なし。よし、これでサイドは固まったね。長かったわ。でだ、こっからが本番だ。
今まで使ってきたモーターの速度域はこのレベル。ふむふむ。いよいよこっち側に速度域をシフトしていこうかと思うわけよ。なるほど。で早速モーターのレベルを上げてハイパーダッシュを乗っける。あ、これが前回のラストで見たやつなんだ。ああ、そろそろ飽きるんですけど。君もノリがいいよね。ぶっ飛んでる絵は正直派手さがあって好きですけど、せいぜい1回か2回くらいでしょ。まあとりあえずマシンを観察してみよおう、ずれてませんね。う。うまくいってるね。あれだけコースアウトしてもしっかり固定されてるんだから、これで構造問題は解決だね。なるほどなるほど。耐久テストか。んでだ、このマシンが速すぎるってのは見てわかるだろ。そうですね。コースアウトってジャンプして飛びすぎる感じですものね。そう、今回はこっからが本題だ。ああ、速度制御するってことなんですね。さて、とりあえずこのレベル帯でこのロードスピリットが走行できるのが分かったよね。モーターレベルを上げるとジャンプしすぎてコースアウトするのも分かりました。でだ、やっとこの話ができるね。現代ミニ四駆の必須アイテム、ブレーキだ。立体コースを走る上で速度制御は欠かせない問題だよね。ですよね。いくらマシンの基礎レベルを上げるためとはいえ、今までノーブレーキでやり続けてましたからね。わざとブレーキの項目避けてたでしょ。あ、バレてた？そりゃそうですよ。コースでブレーキ張らないマシン走らせてキャッキャ言ってるの主任さんくらいですもん。まあね、下手にブレーキで速度制御しちゃったら改善点とか悪いところとか課題とか分かんなくなっちゃうじゃん。まあ確かに下手にうまくいっちゃったらギミックが良いのかどうかわからないですもんね。そういうことだね。問題を簡単に整理できないと解決策もなかなか浮かばないんだよ。逆に言えば問題点がはっきりすれば解決策も出しやすいだろう。複雑なことを考えたくないだけでは。それを言うなよ。さて、何から始めますか？そもそもブレーキ自体に今回はスポットライトを当ててみるよ。でだ、ブレーキの効き具合ってどういう風に使い分けてる？とりあえずピンクを貼ってよかったらこっち悪かったらこっちって感じですか？まあそうだよね。某大人気レースゲームのスキル表記にわずかに上がるとか速度が少し上がるとかあるんだけど。ああ、主任さんが大好きなあれですか？推しはゴルシ、姉ちゃんは嫁。このスキル表記ってさ、実際には数字が入るんだろうけどさ、彼女らはこれでいいとしてミニ四駆のブレーキもこういう使い方してないって話なんだよ。ああ、はい言わんとしてることがわかりました。実際にブレーキがどんな付き方をするのか実験してみたいってことですか？さすが優秀な上手。その通り。物理とかで習う摩擦ってさ、式とか試験に出る条件ってかなり理想的な嘘くさい条件で摩擦係数とか計算してるのね。嘘くさいってまあ理想的な条件でってやつですね。じゃあ実際の摩擦力とか静止摩擦係数とかって数字で表すとどんなんとか思うじゃん。まあそうですね。それやってみようって話ってことで早速やってみよう。用意するブレーキは5枚。それで 100g の重りを2個用意する。ふむふむ。 47mm×47mm で全部のサイズを統一しておく。ふむふむ。両面テープでペタッと重りの裏側に固定してコースに設置して、それを傾けて斜面を作り出す。滑り出したところがそのブレーキの摩擦力ってことで調べようと思う。なるほど、面白そうですね。だろう。ブレーキの効き、つまり摩擦力がこれで測定できるって寸法さ。じゃあコースのストレートセクションを用意してやってみようか。まず緑と青のブレーキでスタート。左画面は状況確認、右画面は傾き角度。お、動いた。画面連動してるんですねこれ。撮影大変だったよ。こういうことにマジで労力を惜しみませんね。そう言うなよ。次は青と黒だ。ちなみに厚さは緑だけ 2.9mm、 他は 2.0mm だね。種類によっては厚さも違うからね。ブレーキは奥が深そうだわ。
次は灰色と赤だね。うわ、赤ってこんなに効くんですか？僕もびっくりだよ。この角度は、もはや壁では？ってことで今度はこのサイズに切って測定してみよああ、よく使う感じのサイズですね。う。 30mm×10mm だ。貼る場所はここ。さっきと同じで緑と青からいってみよう。これで実験してみないと美味しいところの感覚がつかめないっしょ。次は黒と青。さっきとはやっぱり違いますね。そうだね、サイズでも値が変わるね。で灰色と赤。ってことでまあ割とブレーキの実験としては面白かったかな。そうですね。で、あのコースどうしたんですか？フリマアプリで新古品があったから記念に買ったんだ。へえ、何の？収益化記念。そんなにさらっと済ませちゃっていいの？それ？皆さんのおかげで見たいものを作る企画のチャンネルは先日収益化の条件を満たしました。ご視聴いつもありがとうございます。今後とも面白い動画を目指して頑張ります。更新はとてもゆっくりですけどね。分かってる、なんとかするよ。ということで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。次回はブレーキを貼るんですよね。それはギミックなんですか？さあどうだろう。どうなる次回。ミニ四駆作って走らせようぜ。超図解。今回のおまけコーナー。始まるよ。何ですか？そのテンションは？いや、もうネタがないらしくて。そもそも主任さんって作業早い方じゃないですもんね。それで、今回作ったものはこれ。ペットボトル、だと？これを切って穴を開けて土を詰めて。はい、完成。秋冬を通して春に収穫するニンニク。はぁ、作ったものは、わかるとして、それは、もはや、では、確かに物は作ってるけど、これじゃない気がする。気がつくの遅すぎでは？僕のサクセスストーリーが終わっとけ。見たいものを作る企画。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録をお願いします。次回もお楽しみに。